街を歩いていて、ああここは熊野町らしい明るい雰囲気の趣のある路地だなと感じましたので、思わず描きたくなりました。それがちょうどこの郷土館の裏手の道だったんですね。一見何気ない街角の風景なんですけれど、緩やかなカーブと坂道がですね、構図にリズムを作っていて、セイタカアワダチソウの黄色がですね、ちょうど鮮やかなアクセントになりました。熊野町にはですね、こんな趣のある路地や小道がたくさんありますね。ゆるぎ観音に続く斜面を登っていたら、目の前にゆるぎ岩が現れました。不思議なバランスを保っているこの岩は、その形も面白くて、何かパワーを感じましたので描いてみたくなりました。ここから振り返る景色もなかなかいいもので、特に夕暮れ時なんかは綺麗でしょうね。こちらを訪ねた時にですね、佃さんの素敵な暮らしの様子に大変感動しました。そして決してカビではなく凛としたですね、すがすがしいその暮らしぶりは、見事なまでにお宅全体の景色を形作っていて、本当に美しい眺めだなぁとただただ感嘆しました。いろんなところを訪ね歩いて描いてきたんですけども、こちらほどどこから見ても描きたくなった風景というのはですね、あまり記憶にないんですね。
本の筆文化のまさに伝道である筆の里工房は、現代的でクールな建築でありながらも周りの森や風景に自然に溶け込んでいます。そしてその佇まいはですね、穏やかで親しみ感があって、工房から眺める風景も合わせて、訪れるたびにいつも描いてみたくなります。中でもですね、花碑に囲まれた水辺から池越しに見る構図が好きなんですね。水彩画にとってもちろん筆は大変重要なものです。用途や表現によって毛質や大きさ、形を使い分けますし、品質がですね、すぐに結果に影響します。熊野町で作られている筆はですね、品質や使い心地が本当に素晴らしくて、職人の皆様の技術と伝統を感じながら使っております。水彩画用の筆ってたくさん種類がありますが、ありすぎて選びにくいこともあるんですね。でも筆の里工房のショップには使いやすそうな太さの筆が何本かセットされているオリジナル商品が用意されていて、品質ももちろん確かものなので、来るたびに買いたくなります。水彩絵の具をきれいに使うコツはですね、たくさん絵の具を取りすぎない、そして水を多く使いすぎないということになるんですね。ついたくさん絵の具を取ってしまいますと多くの水で薄めることになりますし、そうなると紙の上が水浸しみたいになりまして、乾くのも時間がかかって、大変描きにくくなってしまいます。少量の絵の具を取り、少量の水で溶いて少しずつ塗っていく、これが水彩絵の具をきれいに使うコツになります。また明るいところはですね、極力薄く塗りながら影をだんだん塗り重ねていく、そしてその影の様子に合わせて明るいところをまた塗り足していくという使い方が、きれいな水彩画に仕上げるコツになります。そしてこの青空はですね、まず画用紙に真水を塗り広げて、それが乾く前に水で溶いた青の絵の具を何滴か垂らし込んで表します。色を垂らし込んだら、画用紙を傾けながら青色が自然に滲んで落ち着いていくのを待ちます。熊野高校の皆さんとの交流は楽しかったですね。短い時間ではありましたが、なんだかものすごく充実していました。何より生徒さん皆さんの作品が素晴らしい。皆さんそれぞれの個性がですね、伸び伸びと生かされながら、作品としての完成度をしっかり追求できていて、すごく感心しました。そしてそれは生徒さんの素質と努力の結果ですが、それを導き出している指導レベルの高さに大変驚きました。各教室にはですね、皆さんの感性とエネルギーが満ちていて、私の方がですね、すごく刺激されました。
熊野町は広島の大きな都市のすぐ隣にありながら、趣のある街並みや路地、そして日本の原風景を思わせる田園風景がたくさん残っています。そして町内を歩いていると、筆文化を大切に守り育ててきた誇りがですね、そこかしこに感じられるんですね。そんな熊野町の風景は、新旧さまざまな変化に富んでいて、とても魅力的で、いろんな場所でスケッチさせてもらいました。中でも私のお気に入りの一つはですね、筆の里工房が立つ高台からの眺めです。穏やかな山の稜線に囲まれた田園や里風景、街並みの風景がですね、広々と見渡せて、とてもいい眺めです。筆の文化と歴史に触れられて、素敵な風景が広がる熊野町をぜひ一度訪ねてみてください。